かペトってるって、なんで、ウィニョウィニョ、こんばんは。のりさん、1個目ありがとうございます。こんばんは。バラ、バラありがとうございます。こんばんは。ねえ、見ましたよ。おめでとう。ギフトありがとうございます。すごい。1、2、4連勝じゃないですか ?4 連覇。池が優勝して、奈々さんが優勝して、また池が優勝して、リオツン4連勝じゃないですか。こんばんは。すごからしか見てないけど、見ましたよ。目が乾燥してる。ハートありがとうございます。新さん、ね、おもろかった。面白すぎ。知っとる人じゃなかったもん。めっちゃ、いつだったっけ、4組目の4番手ぐらいやったやん。4組目の3番手ぐらいの人が歌ってる時に LINE 返ってきたからびっくり。びっくりですよ。すごい、タコも凍ってるの。タコも凍ってるじゃん。ありがとうございます。初めてのお使い頑張ってね。初めてのお使い、まあそうか。うん、すごいね、かのさん、野島かのさん、矢作萌香ちゃんの次からずっと STU じゃないですか。池奈々さん、池池奈々さん、池リオちゃん、こんばんは。でも私はひまわりの約束好きでした。うまかった。
1位だったけど、びっくり。すごい、ギフトありがとうございます。バブルありがちゅー、こんばんは。だるま、だるまありがちゅー。うん、今日これ撮ってないんだよ今回のいい写真撮れなくて、もうちょっとで帰るから。ドゥルルルルルルなっちゃいます。ハートありがちゅー。タコ凍ってんのおもろ、かわいそう。こんばんは。こんばんは。何も気をつけてないですけど、こう伸びたらちょっとこう分からんけど、あんま分からんような色にしとうけど、あんま分からんけど、こんぐらい伸びてるんですけど、伸びたらなんかあれですね何、伸びたらめっちゃ伸びた感ある。使いづらいですね。やった時は結構短めにするんやけど、あんま長くならない短めにしてもらうけど、伸びたら結構伸び、長くなってしまって、なんか難しいですね。ギフトありがとうございます。今回はここに何もつけてないから、なんかいい感じでした。やりやすかったです。コートだるまだるま全部凍ってないんですね、こことここだけ。全部本当の爪ですよ。
自分の爪です。こんばんは。こんばんは。クールな感じ。クールではないけど、大人っぽい感じ。私は意外とシンプルが好きですよ。ゴテゴテ、ゴテゴテはあんま好きじゃない。大人なんでね。ギフトありがとう。こんばんは。チリパ収録したので、そう、ちゃんと久々に髪の毛もやりました。レッスンとかはメイクはちょっとやるけど、髪の毛はやらないみたいな感じでしたけど、エリデカ、エリデカブラウスです。こんばんは。フォローしました、ありがとう。いけね、いけ、何してんねん、ほんと。今日ぐらいチューピー休んでええやろ。絶対さ、前回女王が行った方がよくないですか。なんであの人はチューピーしてん。ほんまに面白すぎ。いや、だいけだ、歌唱力いかな。ダメでしょ。バブル、ダルム、ありがとうございます。9月で20歳。そうです、そうです。ハートありがとうございます。目が乾燥しています。どうしてですか。
変わるか。毎年変わっとるかな。わからんけど、これはでも去年もこの黄緑オーバーオールは去年の春ぐらいに見つけてお気に入り、去年いっぱい来たけど今年もこれはね可愛いの、まあ、今年初めて来たけどこれはねお気に入りですね。とか、去年のやつも全然着るけど変わっちょっとずつ変わってるよね。まあ去年と今年売ってるものがちょっとずつ違ったりするしね。ではありますけど、毎回なんかチリパ行った時に佐竹さん言われるんやけど社長はあの毎回同じ服着とるとこ見たことないですねとか言われるんですよ佐竹さん。それそうじゃないですかみたいなそれはそうじゃないですか、みんなじゃないんですかってね毎回言ってんやけどチリパンまああったとしてもなんかあったとしても月1回じゃないですか、月に3回も4回もいかんやん月1やん、あったとしても月1でさ、また同じ服着とるってなっとったらやばない当たり前じゃないみたいな。ありがとうございます。なんか毎回覚えてくれたんか分からんけど、アイスの服毎回同じ服着とるとこ見たことないですね言われるんやけど当たり前じゃないですかそりゃそうやない。うん、毎回言われる。初訪問ありがとうございます。頑張ろう。それは決めたよ。前撮りでママのやつとお店で一目惚れしたやつ一個あるんやけどね、でもどうなんでしょうST でもしなるやるってなったらなんかみんな同じとこで借りてんだよね毎年。だけど私は絶対にそう、その前撮り用でまあ決めたの一個あるんやけど、その本番当日みたいな当日も絶対これがいいっていうぐらい可愛いのを選んだんです。だから絶対ここで選んでくださいって言われる限りはそれ着たいもう自分が決めているのは着たい。初訪問ありがとう。髪飾りをね作ってもらったんですよそう、髪飾りもね最近できたのそう、絶対あのなんかネットとかで
見ても絶対にない、売ってないって感じのでかい髪飾り作ってもらったやつが最近できたんですよ。なんか楽しみです。それを私は着たい。こんばんは。北九州風のやつって何やっけ。何やっけそれ、なんか言っとったな。どうなんやっけ。こんばんは、初報もありがとう。オーダーメイド、髪飾りオーダーメイドですかね。でも意外やと思います。意外なんじゃないですかね。結構うまー。生きててよかったやで。かわいいケルちゃん。面白い。うん、そう、全然そんなね奇抜なやつとかじゃなく派手なやつでもないです。だから意外なんじゃないですかね。こんばんは。派手なの。そうなの。それがよく分からんけど。今ザ今って感じのやつにしたね。もう今だね。どんどん進化してってじゃないですか。それの今って感じ。ザ令和版。いや、通算見習って歌の練習しましょうね。おもろい。そうですね。でもリオちゃんは才能ですからね。あれはそう努力でね達せるところもあるんですけど、リオちゃんは多分生まれた時からうまいと思います。そうあれはね才能ですよ。生まれ持った声もいいし、初めて会った時からもう あれぐらいのレベルではうまかったので、才能ですね。すごいよ。そう
こんばんは。乾燥している。私は努力できる才能です。かっこよ。私は努力できる才能は持ち合わせてますけど、歌の才能は持ってないです。そうだから達せれる限度がありますけど、努力し続ける才能は持ってます。でも最初のどこまで見てないっけな、3組目ぐらいからしか見てないんですけど、ね、秋吉さんも入ってないじゃないですか。今回見たかったですね。録画してるけど録画してるけど、あ、ダンスの才能あるよ。あいつは4歳の時からダンス上手かったから。そう、ダンスの才能ある。人には人のね、才能がありますね。不得意、なんだっけ、できる、ちょ、分からん。そうですね、4歳の時からね、踊れとった。そう、緊張もせずに手振った。こんばんは。努力できる才能が一番強いですね。でもそうね、大事ですよね。ズホもありがとう。そうか、何か一つでも一生懸命みたいな人はいいですよね。かっこいいと思います。こんばんは、こんばんは。ショートスリーパーの才能はいらんな。いらんな。エンジェルボイス、エンジェルボイス、ありがとうございます。ありがとうございます。伸びしろ、嬉しい、ね、やればできるというか、そう、歌下手な人もね、頑張れば歌えるようにはなるんですけど。そう、でもめっちゃ下手なとこから始まってるからね、そりゃ勝てないですよ。スタート地点が違うから。
ギフトありがとう。シミサラどうやろう。清水さんお疲れパーティー、お疲れパーティー計画していますけどどうやろうね。うん、まだライオン見ていませんね。どうでしょう。ギフトありがとうございます。虫見さらも元からうまい才能、あの人も才能です。ちっちゃい時アッシャにいた時からうまい。ハートありがとう。ハートありがとうございます。こんばんは。こんばんは。でもこの世にはもっとね、歌うまい人って溢れてるじゃないですか。すごい、マジすごいもう一般の高校生とかめっちゃうまい子はうまいやん。あれは何なんでしょうね。え、どういうこと？こっちからしたらもうどういうことって感じだよすごい。うんうん、初報もありがとう。YouTube のカラオケ抽選会、それ上がってんの？初めて知った初めて知った。こんばんは。うん、歌はね難しいですよね。歌ソロ、んシンガーソングライターとかねめっちゃ難しいよね。それはもう歌って上手くてもね難しいですよね。めっちゃ上手い友達いました。私のアッシュ時代めっちゃもうズバ抜けて誰よりも歌うまい子いたけど、今もずっと歌やってるけど、そう難しいですよね。歌一本なると歌も作れるしギターも弾けるし、うまいんやけどね。初報もありがとう。
と。また上手い人っていっぱいいますからね。すごい。すごい。会社で大学受験した。何があってん。いじめられたにょ。こんばんは。どうもありがとう。ルームフォーお願いします。うんと努力むず。運も実力みたいな言うし、ね、ハートありがとう。歌ね、アリサもまだまだですよ。いじめみたいな。お2日間とも当選した。おめぽよ、おめぽよだ。じゃあな、ん、来週やっけ、もう今週やっけ。来週か、来週やな。ほい、初応募ありがとう。出た、どすこい。ボンジュール、ニャホー。セイコン行くよ。お、お待ちしています。そうです。本番に強くないとね、努力したの全部出せたり、出せなかったりするしね。そうそう、それもある。でも私も歌いたくなったので、カラオケが楽しみです。イエーイ。縁日お話し会の1日目カラオケ歌いますのでね。ぜひ見に来てください。
メロです。懐かしい曲、夏メロ。でもみんな知ってる曲、いや知ってるよねって曲ではあると思うけど、カモン。ナイトクルージング、ナイトクルージングもお待ちしています。まだまだ受け付けてますよね。まだ受け付けてるよ。夏曲、夏曲になんかおったよね、みんな。キューチューチューチュー、夏のお嬢さん、ビキニがとっても似合うよ。夏曲でも、夏曲ね夏曲じゃないけど夏曲もまあいっぱいありますよね。こんばんは。バラありがとう。こんばんは。そんな古い曲受けるのどういうこと。チュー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 、イクエちゃんの曲やで。夏メロね、いやむずいよ。はい、なんどんどんぐらいみたいな何年前までが夏メロって感じやけど、カラオケなんでね、まあまあカラオケなんで。今の私の好きな曲にしました。ハートありがとう。がもうわかると思う今の好きな曲にしました。ありがとう。テレッテレッテレン。一度どっかで変えてない。どんな感じなの？分からん。一曲しか用意しないけど、いいよね別に。一人一曲って感じやん。それも何も言われてないか分からんないけど。一曲フルで歌いたいです。一曲フル尺で歌わせてほしいですね。ありがとう。
カデに刺され、え、ムカデに刺されたらどうなります？ムカデ出たらしい、なんか愛さんちに。私は出会ってないけど、ムカデおもろ、ムカデに刺されたらどうなる、最悪やん。どうもーハートありがとう、初訪問もありがとう。エモい曲が苦手です、私は。エモい難しい。だから本当は青い珊瑚礁歌いたかったけどね、夏メロ。夏メロで青い珊瑚礁歌って、そう、ちょっとエスティのファンの方に伝わるか分からんけど、ハニちゃんブームなんでね今。まあファンの方にとっては、あの聖子ちゃん曲だと思うけど、今ハニちゃんブームでね、サンゴ礁来てるから歌いたかったけど、そう、あれはちょっとエモくはないか、なんていうんだ、あれは普通に音域的にあれその一番苦手なところって感じで、そう、あの曲歌えなかったです。悲しい。フォローしました、ありがとう。サンゴ礁、フォローしました、ありがとうございます。救急搬送やば。やば。サンゴ礁、サンゴ礁でも申し訳ないぐらい下手よ。本当にあれ難しいよ、本当にあの曲難しい。キー下げたらいいやんってね先生に言われたんやけど、これを歌いたいんですけどアイス下手なんですけどって言ったら、キー下げたらいいやんって言われたけど、キー下げたらあの A メロがで、あなたと会うたびに A メロが出ないんですよ。なんでな、本当に私の、あ、私の恋はなんかなんて言うんですか、なんかね、そう、疾走感。何ミックス裏声みたいな、ミックスボイス、そう、地声を抑えていく感じが愛さんの一番苦手な分野。初訪問ありがとうございます。ありがとうございます。
うん、初訪問ありがとうございます。ルームフォローお願いします。低くてミックス低くて低いミックスボイスって何ですか。難しい。渋沢どれやっけ、アイさんも1万円の新札に出会いましたよ。1万円札の新札出会ったけどメールで送れませんでした。そうが届いてないと思うけど、渋沢さんやっけ、1万円これに出会いました。結構感動ものだったけど、あのすぐ払わないといけないやつだったからすぐ手放しました。渋沢さんか。そう、下ろした時にえっってなって、でもすぐ払わんといかんやつやったけど、はい、すぐ手放しましたけど、一瞬見た。おめでとう。おめでとう。1000円の裏切れ、そのなるほどね。まだ1000円と5000円は出会ってないですね。これからですね。分からんけど。ではそろそろ終わりたいと思います。ランキング読みます。13位フェルナンドさん、12位マサムネさん、11位キズナックさん、10位九州のノブさん、9位あやさん、8位シーンさん、7位マキさん、6位バンジェラさん、5位ケルちゃん、4位福岡さん、3位タイムファイヤーさん、2位ソウちゃん、1位はドゥルルルン、ここあり第一期成人です。ありがとうございます。ありがとうございます。ではまた明日お会いしましょう。お疲れん。